たなという感じですね、うん、そういう意味ではあの、まあ、単純に嬉しかったし、まあ、さっきも言ったけどやっぱりそのねあの山が、あの山ヶ崎じゃなくて天ヶ崎のねヤンマーのグラウンドでその練習をしてた身としては、うん、やっぱり感慨深いし、うん、僕にとってもすごく大切なプロジェクトですね。まあ、ヤンマーを象徴するヤンボーマーボーのテーマ、僕自身もすごいやっぱりなんだろう聞いてたというか、もうだってもう 知らないうちにやっぱりねもう体に入ってたから、それぐらいやっぱりその、まあ、CM だけじゃなくてね、まあ、実際だとすごいキャッチーですし、うん、で、まあ、そのメロディーをね、まあ、この、まあ、2024年に、まあ、蘇らせるというか、まあ、リニューアルするということで自信はありましたね、最初から。実は今回作った形とまた違うバージョンもアイデアとしてはあって、それはまた40周年あのそういやまあその単純にそのバズというか、うん、やっぱあれだけやっぱアイコニックなあのメロディーだし、ビジュアル、まあ、コンセプト的にもねヤンボーとマンボーがいてっていう、これって結構やっぱすごくあのコンセプチュアルであのなんだろう象徴的なものだから、それをこうこうしたら面白いんじゃないかとかはもう鼻から頭アイデアあったし、で、まあ、今回この曲にするってなった時に、まあ、楽曲に落とし込むってなった時に、要するにみやびがプレイする、やっぱ普通にこうなんだろうあのバズネタだけじゃやっぱねやっぱアート作品として、じゃあこのメロディーをどうやってその落とし込むかってなった時に、やっぱりそのやっぱ新しいメロディー、新しいそのストラクチャーっていうのは必要不可欠だなと思った。だけどその中であのメロディーが象徴としてやっぱり光り続ける、うん、ここに多分意味があるというか、うん、もちろんあのねあのメロディーをそのまま歌うこともできたし、でオリジナルのビートのままやることもできたけど、そうじゃなくてあえてロックでダンサブルで、でそこにはストーリーもあって、でもそこにあのメロディーとあのヤンマーのアーティチュードが宿るっていう、そこにすごく僕はなんだろうな挑戦しがいのある、うん、ミッションだなと思ったし、じゃなきゃね普通に作普通にこれ作ってたら多分普通の曲やったと思うんですけど、あそこにやっぱあのメロディーを入れたことが僕のアーティストとしてアート作品としてのすごくやっぱりある種腕の見せ所というかだったんじゃないかなと思いますね。だからあのアメリカのチームにももう全部説明して、このヤンボーっていうのがいてヤンボーはこういう性格でマーボーはこういう性格でみたいな話をして、まあ、どこで伝わってたか分からないですけど、まあでもやっぱそれそこがあってのこのお話なので、そこは丁寧に作らせてもらいましたね、はい、強調ですかね、うん、まあまあそれもその曲というかやっぱりそのヤンボーとマーボーのイメージが強いからっていうのは正直ありますけど、やっぱりその力を合わせてね 1+1 は2じゃなくてね10にも100にも1000にもなるっていう部分っていうのは多分ヤンボーとマーボーの象徴だと思うし、このメロディーはから受けるインスピレーションはやっぱそこが一番大きいですね、うん、なので今回の楽曲にもその Two Flowers Break Free っていう、うん、2つの花がそのなんすかこう自由こうブレイクフリーするで Lost in a City このまあ都会の中で、うん、あの見せられた存在かもしれないけど、2人でその力を合わせていくことでその状況を打破して自由への道を切り開くっていう、これって多分いろんな特に若い子たちはこの世界広いねいろんな情報が今 SNS で飛び交って飛び込んでくる時代で、やっぱ疎外感とか自分が取り残された感ってすごく感じると思うんですよ。だけどそうじゃないっていう、やっぱり自分と同じように感じてる焦燥感を持っている、人はたくさんいるし、そことつながって一緒に歩いていくことで
もっともっと先の未来自分たちが作れるっていう、そこって多分ヤンボーマーボーの精神と今回の僕だからその Find a Way っていうそのタイトルの他には Two Flowers とか Break Free とかそういうのも候補タイトルとしてあったんですけど、まあ、そこは一つ大きな、核となる部分ですね。まあ言葉として適切かどうかは別として、インベストメントですね、やっぱ投資、うん、それは未来への投資で、これは自己投資ももちろん含まれますし、うん、そのまあ種をまくという行為自体がやっぱりその未来を 見てる行為なわけじゃないですか。そこはやっぱりその次の世代未来へどうつなげていくか、自分もやっぱりねロックスターイエイギター弾いて世界中回って、でもやっぱりね家庭を持って子供を授かって、自分が死んだ後の未来この地球にもある種責任があるわけじゃないですか。そうなった時にやっぱりそのじゃあ未来に対してどうやって自分が貢献できるのか、これはすごく花咲かのねその概念とすごく共鳴している部分だと思ってて、で、うん、やっぱり自分たちのその、まあ、時には言葉で時には背中であの見せていくこと、うん、つなげていくことで、自分たちがやってる活動を通じてやっぱり貢献していく、うん、それは、ね、地球の環境なのかもしれないし、若い世代の教育なのかもしれないし、そこかなと、うん、それはやっぱりそのもちろん年を重ねれば重ねるほどそこへの責任はもっと感じますし、で特にその若い世代の子たちに対しては、まあ、彼らにとってはその種をまくというよりかはもう自分たちがまずどれだけ咲き誇れるかっていうそこに尽きる、うん、僕もやっぱりよく子供たちに言うんですけど、学べる時間っていうのはもう宝物だ、もう一日中学べる時間っていうのは大人になったらやっぱり難しい、ね、僕たちはこれ働かなきゃいけない、うん、もちろん働きながら今もこうして喋りながら僕も学ばせてもらってますけど、まあでもまた違うじゃないですか、何かを習得するっていう、この習得するっていうこの時間はすごくやっぱり貴重なことだし、やっぱり若い時にしか得れない、でそれを持ってどれだけ自分たちが咲き誇れるか、うん、これが逆に言うと若い世代の責任でもありますよね、うん、その種ね、その上の世代から受け継いだものっていうのをどれだけこの世代で強く美しく咲き誇らせることができるのか、これはやっぱりあの若い世代においての花咲かのある種あり方、うん、体現の仕方なのかなと思いますね。やっぱその乗り越えた先の景色の綺麗さと達成感、これってこれ以上の幸せはないというか、うん、だからで挑戦し続けていられれば多分人は咲き続けられる、咲き誇り続けることができる、これはだから本当に年関係ないですよね、50になろうが60になろうが自分にとって挑戦できることがあるということはこの上なく幸せなことだし、それが年収1億だろうが10億だろうが年収100万だろうが自分の目の前にその挑戦できることがある、打ち込むことができるものがあるっていうのはやっぱり人生において一番の幸せなんじゃないかなと思いますね。まあ、もちろんマリンスポーツもそうですしトラクターも含めていろんな可能性、その意志とあの勇気さえあれば絶対出ていけると思うので、もちろんご一緒できる機会があればいつでもクルーザーの上で弾きます、まあ、こうやってアーティストとして、このプロジェクトに関わることができて、まあ、本当に嬉しく思ってますし、まあ、何よりもやっぱりその、まあ、生きていく中で、ね、ぶち当たる壁難関、コンフレクトにどうやって僕たちがその挑んでいけるのか、でこれって音楽だろうが農業だろうが関係なくて、やっぱそこにそのチャレンジ挑戦し続ける
その姿勢と意志の強さが全てだと思うし、でそれは時にはやっぱ一人じゃできないこともある。だけどやっぱりそのね、仲間と共鳴して同じゴールを目指して歩く走ることでやっぱ突破できる、うん、やっぱそこって変わらないと思うし、ね、そういったことをやっぱり僕は音楽家としても表現したいですし、でそこっていうのはやっぱ花坂の精神、未来につながる道へと、つながってると思うので、そういった部分を感じてほしいなと思いますし、まあもちろんライブでも、ね、この楽曲やったらすごいね、そのビートとメッセージとアティチュードを感じてほしいなと思います。